いくよー。お、いけるかな。いい感じ、いい感じ、いい感じ、いい感じ。ちょっと待って、結構端から端まで違う、うんうん、はい、感じ、いい感じ、いいかな、ね、せーの、のん。キロカロリーパンチの仕込み中だ。この動画で嫌いなものが入ってたのを知るっていう。この後口聞いてくれるか心配だけど。あのピーマンを子供が嫌いな理由は結構論理的に証明できちゃうんで、ピーマンの中に含まれるアルカロイドという物質が、動画的にどうしようかな、これお父さんが、お父さんお母さん困りそうだ、うまくはがらかしてもらおう、もう責任は取らん。ちょっと英語で表現するなら、あのそれがアルカロイドがあの ポイズンなんですよね。ポイズン、微量のポイズン、グリーンフィルターのアルカロイドのポイズン、人体に影響はないんだ。それをあの動物的本能で拒否してるだけだから、ある意味あの子供がピーマン嫌いなのは結構正常な拒否反応なんじゃないか、人として。それを理解した上で打ち込む。あ、じゃあ今ちょっとね、こっちはね、危ないんだ、うん、いろいろと待って、こっち側においで。まだ虫の子だけだからいいけど、これでね、もし早く見来ちゃうとね、何っつって、覗かれる可能性がない。そうそう、だから、みんなが来る前にこれだけは終わらせよう。ピーマン嫌い？大丈夫だよ。そう、みんな嫌いなもん聞いてたからさ、任せてよ、任せて。嫌いなもん聞いてたからさ、そうなの？え？どうするんだろう？まあ、でもね、それはね、違うのに使うやつだから大丈夫。それね、大人の料理、大人用の料理やん。ちょっと抜かりないね、どのタイミングで。確かに、よくしきれない。全然わかんない。わかんない、これならいけない。なんだろ、このミントでいけない。しかもナスも入ってるんだ、これ。わかんない、わかんない、これもわかんない、絶対わかんない。何もかもわかんない。こんなのあったのぐらい。もう今日全部使っちゃうから、全部使っちゃう。なんで卵にしちゃおうかな。やべ、卵になっちゃう、本当に。やばいじゃん、それやばいじゃん。はい、これ全部で180個です。1人3つ卵入ります。なのでこれを3つをね、自分の分を割ってほしいんだな。割り方わかる？卵。わかんない、じゃあ教えてあげる。最初コンコンって、ちょっと割れるんだよ。全然割れない。割った。こういう状態でちょっとひび入れます。ひび入ってます、わかる？ひび入ってます。で、ここを両方ともこう手入れます。で、こうパカーって開いて、こう。わかった人？わかった。ひび入れて、わかった。もう一回やる？わかってる。わかってる。割れるよ、割れるよね。お、すごいね、すごいね。じゃあこんな感じで、投げるな、すいません。確かにね、いけないね、投げていけない。投げるな、乱暴だぞ。そうだな、今直るみたい。投げるぞ。気をつけて、出ちゃってますよ。まあ、あの、もう上手いよ。なんか、ね、お、あ、いいよ。いいよ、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 大丈夫だ、大丈夫、大丈夫、大丈夫。そうそう、いけるいける。チャレンジ、チャレンジ、チャレンジ、チャレンジ。え、腹入ってもね、あの、ちょっと大丈夫だ。
コンコン、そこで言ったらダメ、天狗でコンコンって呼んで。上手。こっち。バンド。何全然混ざる気がしない。卵舐めだ、舐め、舐め。卵舐めだ。ね、お化けだよ、もうすごいよね、これ。雪がお化け。わー、あれ、そうじゃん。よっち、お前振ってるみたい、でも。この下のやつは今から味付けて、卵焼きにしていくんです。これもね、いろいろ混ざってるから。いろいろ、玉ねぎとかお野菜とか。まあ量いっぱいあるからな。卵の色面白いな。ロープやみんな。結構黄色い。やばい。みんな一回食べちゃった。その間俺はずっと地味に卵焼き。何個で切るんだ。何巻だ。30巻くらいいっちゃうだろうな。100個だ。いいじゃん、いいじゃん。
多分そのうちあれだな、この子たちが2年生ぐらい、2年後ぐらいか、子供料理教室でみんなで。あ、いいね。いいね。いいぞ、いいぞ。飲むです、飲むです。いいね。おぉOh, my God.